さんこんにちは。今日はチャプスを買いましたので、試着してみたいと思います。オーズンは持ってるんですけど、チャプスは初めてです。全部ワンタッチで止まるように。ではちょっとつけてみます。足元を膝から下が3箇所。3箇所止まりました。あとはマジックテープで留めていきます。じゃあ左足も足が短いけど、もうこんな感じですね。ズボンと違って動きやすいです。ここはずり落ちそうなんでサスペンダーで落ちないようにしようと思います。じゃあ今度は脱ぐ方から脱ぐ方やりますね。